はい、こんにちはです。ってことでですね、こちら、モンスター購入の学園作や、これがですね、めちゃくちゃ強くて過去必須級なんで紹介していこうと思います。まあ、過去必須級なので、死んでも取れとかね、絶対取れとか、そこまでのレベルではないんですけど、取れる方は取りましょうという感じになってますね。まあ、できれば取りましょうって感じ。まあ、モンパ30万なので、そこまで重たくないと私は思ってるので、まあ、モンパ30万なら出せるかなって人はですね、ぜひ買っといてください。モンパ30万きついよみたいな人ね、無課金の人とかは別に無理して取る必要はありません。あと、ちなみになんですけど、これね、身分証もあるんでね。はい。身分証も取っといてください。無課金、微課金、廃課金で10、20、30ぐらい取っとけば安心かなと思います。はい。で、このね、サクヤなんですけど、サクヤもね、これもうね、取るって決めたらすぐ取っちゃって大丈夫です。最終日まで待つとかいう必要もないので、取り忘れるんでね、普通にこういうキャラは、あ、期限過ぎてたらもう取れないやみたいなことになっちゃうので、もう今取っちゃって大丈夫です。これ見て、で、取るか取らないか決めて、取るって決めた人はもうこのまま買っちゃって大丈夫ですね。はい。あと、私も取らなきゃいけないんで、私もね、今未所持なんで、はい、買います。はい、買います。よしと、1体で大丈夫ですね。1体買いました。で、はい、まずはですね、性能について喋っていこうと思います。加工理由ですね。はい。まずこちら、サクヤですね。まあ、回復サクヤね、これ、ね、真空前はあまり強くなくて、まあ、武器と究極進化が強くなって感じです。で、強みがね、2つあるんですけど、まず1個目がこちら、エンハースですね、とグラビティです。自分と神とドラゴンタイプの攻撃力が4倍、敵の残り HP の 20% を削ります。まあ、グラビティプラスエンハースですね。私よく言ってるんですけど、グラビティキャラは大王負荷になりやすいんですよ。マジで、難民が増えやすい。グラビティキャラは難民が出やすいんですよね。まあ、豪気とか、まあ、ゴンとか、ゼータガンダムとか、まあ、最近だとね。あとは、まあ、ヘラサンタとかも、まあ、無課金キャラだから良かったけど、ああいうのもなかったら相当きついと思うんですよね。あと、サノスとかね。まあ、他にもいっぱいいると思いますけど、グラビティキャラはとにかく、代用が効きにくくて、代用が効かないから難民が出やすいんですね。なので、こいつ無課金キャラだから、ぜひとも取っといてほしいという感じになっております。で、こいつの強みなんですけど、エンハンスとグラビティ両方持ってるところですね。まあ、エンハンスとグラビティだけだったら、まあ、別に他にも代用いるんですけど、まあ、もう一個ね、こいつ、まあ、いろいろ、さっき後で喋るんですけど、もう一個役割があるので、まあ、それと合わさるともう代用完全に負荷になるって感じになってます。まあ、それについてはね、後で細かく代用については喋ろうと思います。まずこいつね、はい、このスキルが強いってことね。で、もう一個強いのが覚醒ですね。はい、こちら見てください。スキル4つなんですよ。に封印に指、お邪魔完全耐性に暗闇に毒耐性と。で、超覚醒にもスキル持ってるからスキル6になるってことね。で、スキル6でお邪魔完全耐性暗闇毒を持ってんのはかなり強いですね。ちなみに、後で喋る、もう細かくね、見せようと思うんですけど、スキブ6でエンハンスかけてグラビティをできるキャラは、たった2体しかいません。こいつ含めて2体しかいませんね。はい。で、もう1体の方は結構ね、スキルが重めで、まあ、結局、まあ、唯一こいつかなっていう感じになってるので、まあ、そこが強みです。で、さらにですね、こいつね、まあ、見てわかる通り、これドラゴンタイプにエンハンスするんですよ。まあ、ドラゴンといえばね、パッと思いつくのが、シバドラだと思うんですけど、こいつね、シバドラの周回パーティーにも使えるんですよね。で、シバドラのエンハンスをかけれるので、それも強みです。あとですね、まあ、これね、アシストした場合なんですけど、アシストした場合はね、裏のスキル、まあ、裏のスキルでね、これ使うと、そのね、アシストしてるキャラの攻撃力が4倍になるんですね。自分と神とドラゴンタイプだから、だからデバフも返せるので、そこも強みかなという感じになっております。で、それね、本体の裏で使う場合、武器として使う場合は、まあ、武器の方が強いです。こちらですね。泥行猫に封印にお邪魔簡単2個耐性ですね。はい。で、8ターンのスキルで1ターンの間、自分と神とドラゴンタイプの攻撃力が4倍。で、20% 分のグラビティです。はい。これが、まあ、武器で使うんだったらこっちかなって感じ。つまり、アシストで使うんだったら、この武器の方。で、本体で使うんだったら、こっちのスキブロックの方で使うかなっていう感じです。スキブロックを本体で入れる可能性とかも結構普通にあってですね。例えばなんだけど、一回そう。で、まあ、さっきの裏になんかつけてて、で、なんか撃つでしょ？足場ドラ編成です。で、なんか撃って、で、削った後ね、ボス戦とか大体超根性持ってますからね。ボス戦とかボスの一個前とか結構超根性持ってがちなので、それまででね、8ターン溜まると思うんですよ。一回そうでなんか裏のスキル撃って、で、芝ドラの2ターンヒストもありますからね。5回層のダンジョンでも全然さっきの表スキルが溜まります。なので、こいつ普通にね、シバドラ編成のサブとかで入ってくる可能性も全然あるので、こいつ持っといて損はないかなと思います。まあ、とにかくね、冒頭にも言ったんですけど、グラビティキャラは代用負荷になりやすくて、まあ、取っといて損はないというか、まあ、難民にはならないのでね。でモンパ30万で難民にならないんで、まあ、私はね、この30万だと安いかなと個人的には思ってます。30万が高いと思う人はですね、未来への投資になってしまって、まあ、ちょっとね、きついかなって方は全然取らなくてもいいです。まあ、30万なら出してもいいかなっていうか、30万はあるし買えるなっていう人は全然取っちゃっていいと思います。
います。あんまりモンポで強いキャラ来ないからね。取っちゃって全然大丈夫かなと思います。はい。で、ここからはですね、先ほど言った代用について喋っていこうと思います。さっきも言った通りね、グラビティプラス、このエンハンスっていうのが強みで、で、これでさっき言ったんだけど、スキブロックだともう2キャラしかいませんって話をしました。はい。見てほしいんですけど、こちらですね。今これは、スキルがエンハンスとグラビティで 20% 以上のグラビティで検索してます。で、スキブロック以上。もキャラを検索してるんですけど、はい、こちらたった2台だけですね。このバンド昨夜、この学園昨夜とこちら聴覚性ゼウス DM ですね。DM ゼウスだけです。で、DM ゼウスに関してはこれ 35% 分のグラビティでスキルターン18ターンなんですよ。で、昨夜は8ターンなんで、まあ、一応ね、条件満たすキャラとしては2人いるんですけど、まあ、実質、まあ、全然違うキャラなので、8ターンのスキルと18ターンのスキルじゃ10ターンも違うんでね。まあ、別物ということで代用は効かないと思うので、まあ、実質1体しかいませんという感じになっております。じゃあ、まあ、スキブ減らしたらどうなんのって話。例えばこれバインドにした場合、見てみましょうか。はい。スキブ4の場合で検索してみると、こんな感じですね。はい。昨夜が増えます。まあ、これは普通の昨夜ですね。原作の昨夜が増えてくるという感じになっております。まあ、原作の昨夜はね、8ターンのスキルなんで、同じスキルだからね。まあ、ありかなという感じですかね。はい。まあ、ただスキブが4つですよ、ということです。はい。あと、こちら、エースですね。なんだろう、聴覚性ゼウスのアーマー X 流感子エースも、はい、一応そうみたいですね。まあ、本家昨夜もスキブ4だったらありますよってこと。だから、スキブ4、6じゃなければ一応代は効くって感じですかね。はい。さあ、さらにスキル減らしていって、まあ、ゼロにしましょうか。はい。まあ、スキルだけ使いたい場合だと、学園ハトホルとか、ハロウィンスオーとかね。まあ、あと、塗り絵コンテストの昨夜とかもそうですね。はい。あと、まあ、学園昨夜でしょ？あと、まあ、砲撃。まあ、衝撃はまあ、うん。こんな感じですね。クリスマス昨夜、リボクとかです。はい。まあ、結構いますね。スキルだけで見ると結構います。まあ、これ 20% 以上のグラビティなんで、全部が全部ね、満たしてるとはわかんないんですけど、はい。あ、ハガンとかもそうなんですね。なるほどです。って感じになっております。まあ、こんな感じで、まあ、結構ね、スキル自体は、スキルだけだったら代用は効くけど、まあ、スキブ込みでね、スキブ6まで行くと、まあ、唯一無二になってくるよという感じになっております。はい。はい。まあ、でも、捨てがね、これね、まあ、120にしても HE 5000しかないんですよね。さっき、ま、芝ドラのサブで入れるっていうのを例に出したんですけど、こいつを芝ドラのサブに入れると、かなり HP 低くなってしまうので、まあ、非属性追加。例えばだけど、これの裏に、なんだっけ。あいつ、ワンピースの坂崎か。坂崎をつけて非属性追加しながらですね。で、しかも、花火とダブル吸収とかをつけると、まあ、かなり強くなったと思うんですけど、はい。まあ、そんな感じでね、使えることは使えるんですけど、かなり高級な編成になるかもしれないですね。必要 HP がどうしても高くなってしまうというか、チーム HP がどうしても必要になってしまって、結構高級めの編成、ガチガチ編成のサブとかで使われる可能性とかも、大いにあるかなと思います。はい。こいつ持ってれば、絶対安心とかいうわけでもないんで、その辺もね、判断材料になるかなと思います。はい。ってことでね、以上、学園昨夜の確保理由と代用についてでした。まあ、まとめるとですね、基本的には取った方がいいよって感じ。ただ今の説明聞いて、まあ、別になくても大丈夫かな、自分周回あんまりしないしなって方は、まあ無理して取らなくてもいいよって感じね。あと、モンポ30万がどうしても厳しい人は無理しなくても大丈夫です。モンポ30万別に出してもいいかなとか、まああるし、みたいな感じの人は、ぜひ取ってください。最近ね、モンポのいいキャラもあんま出てないので、全然取っちゃっていいと思います。はい。ってことで、以上です。もしね、参考になったら高評価とね、チャンネル登録よろしくお願いします。じゃあねー、バイバーイ。